この事件知っています。本当に胸が痛みますね。日々無呼吸に悩む患者さんを見ているので、他人事だとは思えないですね。無呼吸症候群の怖いところは、日中、気絶したように眠ってしまうというところです。ある程度、緊張感があるタイミングでも、気絶したように居眠りしてしまうんですね。なので、長距離ドライバーが多く在籍している会社は、定期的な無呼吸検査が推奨されたりしているんです。他にも、寝ている間に脳梗塞を誘発してしまう場合もあります。自分は大丈夫と思わずに、不安な方は一刻も早く検査を行い、適切な治療を行いましょう。